こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画ではユニクロの秋の新作の中からこれはめちゃくちゃおすすめですよというシャツをですね見つけて実際に買ってきたので皆さんにご紹介をしてみたいなというふうに思っています。今動画を撮っているのはお盆明けのですね8月中旬ぐらいなんですが、結構ですね雨の日が続いて夏には珍しいぐらいですねちょっと肌寒い日が続いてるんですね。まあこれからまた夏らしい陽気が戻ってくるかなと思うんですが、夏でもですねこのように雨降りだと結構肌寒い日もあったりするので、これからですねご紹介するようなシャツみたいなものもやっぱりですね今時期に1枚あるとすごく便利なのかなというふうに思っています。結構ユニクロって秋の新作が入ってくるタイミングが早くて、もうですね8月初旬ぐらいからいろんな秋物だとか早い物だと冬に着るコートなんかがですね入荷してるわけなんですが、まあ今時期からですね少しずつこういったものがあるんだなとか秋に向けて少しずつ買い足していくのもですね良いかなと思うので、ぜひ今回の動画を参考にしながらですね秋の買い物を楽しんでいただければなというふうに思っています。はい、ということで早速ですね僕が今回購入したアイテムを皆さんにご紹介したいなと思ってるんですが、こちらですね。はい、商品名はですねストレッチツイルオーバーサイズシャツかっこ長袖というものなんですが、これがですね店頭で見た時にはそんなに派手さはないんですよね。まあすごくベーシックで使いやすそうだなと思ったんですが、実際に着たところめちゃくちゃ良かったんですね。まあこれはですね結構見逃しがちなのかなというふうに思ってます。やっぱりトレンドに寄せたようなユニクロ U だとかプラス J だとかそういったものの方が目立ちますし、どうしてもですね紹介されることも多いんですね。一方でこういったユニクロの定番アイテムとなると、まあ、結構スルーしがちな部分もあって、僕自身もですね試着をしてみなかったらこれの良さってそこまでですねわからなかったかなと思うんですね。まあ、これから秋なんかはですね T シャツの上にこういったシャツを合わせるスタイルは結構使い勝手がいいかなと思うので、ぜひ皆さんもトライをしていただきたいなと思うんですが、まあ、色の展開なんですが4色ありまして、どれにしようか迷ったんですが、その中でもですねこのオリーブという色合いがすごく上品で良かったんですね。もともとこういった色合いでなおかつですねポケットがついているようなシャツだとミリタリーシャツっぽく見えるんですけども、このオリーブの色合いがですねすごく上品なんですね。価格が2990円で3000円を切るというところでコストパフォーマンスがいいんですが、そういった金額帯にはないような上品なオリーブになっているので、これはですねなかなか雰囲気がいいんじゃないのかなというふうに思っています。なかなかですね言葉で説明してもイメージがつきにくいかなと思うので、この後僕が実際に着ながらどういったコーディネートを想定できるのかというところも含めて皆さんに解説をしてみたいなというふうに思っています。こちらのチャンネルでは大人の男性に向けてメンズファッションの基本をですねなるべく分かりやすく解説をしています。主にですねユニクロですとか GU のアイテムをご紹介してるんですが、もう少し価格帯を上げたセレクトショップのオリジナルですとか、あとはドメスティックブランドのアイテムなんかはですね僕がもう一つ運営してます YouTube のメンバーシップチャンネルの方で解説をしてますので、気になる方はですねこちらの動画の下の概要欄にリンクを貼っておきますので、よかったらそちらの方からチェックしていただければなと思ってます。それでは早速いってみましょう。はい、ということで実際に着てみました。どうでしょうか。もうちょっと近くでお見せしたいなというふうに思っています。まずはサイズ感なんですが、オーバーサイズシャツということで最初からゆったりめにできているんですね。僕は身長164センチ53キロと小柄なので、普段だとですね S だとかもしくはですね XS ぐらいを着ることも昔はあったんですが、まあそんな僕が適正サイズを着てもですね最初から身幅にもゆとりがありますし、着丈もやや長めにできているので、今っぽいですねオーバーサイズ感っていうのが気軽に取り入れられるかなというふうに思っています。かといってですねあんまり大きすぎることもないんですね。ですのでだらしなく見えたりすることもないので、非常にバランスのいいですねサイズ感になってるかなというふうに思っています。まあ、デザイン自体は結構ベーシックではあるんですが、胸ポケットですね、こちらについてる胸ポケットが一つデザイン的なアクセントになっていまして、まあ、左右対称に今ついてるものも多い中で片方というところでカジュアルすぎないというところもすごくバランスがいいかなというふうに思っています。
ふうに思っています。あとは色味ですね、今回僕はオリーブを買ったわけなんですが、この色味がねすごく上品なんですよね。あまりこうミリタリーっぽくなりすぎずに、適度にですねダークグリーンというか大人っぽい雰囲気が残されていて、個人的にはですねこの色味がめちゃくちゃいいんじゃないのかなというふうに思っています。もちろんですねネイビーとかも良かったりするんですが、少しですねこういった定番的なものから色を変えてみるのもですねおしゃれに見えるかなと思うので、ぜひ皆さんにはトライをしていただきたいなというふうに思っています。このシャツをですねどのように合わせるかなんですが、これはですね僕の中では固定しちゃってもいいかなと思うぐらい一つの型があるなと思ってまして、それがですね、実際に今の着こなしなんですけども、内側にはですね白 T を着てあげて、少しですね首元から覗かせてあげる、これがまず一つ目のですねポイントになりますね。こういったオリーブっぽい色というのはですね失敗するとやぼったく見えるので、どこかにですね白のような清潔感の漂う色を入れてあげるとバランスがいいのかなというふうに思ってます。そしてボトムスに関してはもうこれですね、ブラック系のスラックスですとかイージーパンツのようなものですね、こういったもので色を引き締めてあげるのがもう鉄板でバランスがいいかなと思っています。実際ですねユニクロのサイトの中でもコーディネートの事例として合わせてるのはですねやっぱりブラック系のパンツなんですね。この色の合わせがもう鉄板で使い勝手がいいかなと思うので、ボトムスに関してはユニクロで揃えたかったらですねスマートアンクルパンツのウールライクのもの、このブラックでまず間違いがないかなと思うので、ぜひ皆さんも合わせていただければなというふうに思っています。で足元に関しては、こういった色合いで結構ですね重ためなので白系のレザースニーカーですね、僕は今回スーパースターを合わせてますが、こういったもので少し明るさを足してあげるのがすごくバランスがいいんじゃないのかなというふうに思ってます。で今撮影しているのは8月の中旬ということで、まだちょっと暑いので僕はですね軽くこのように腕まくりをしながらラフに着崩すようにしてるんですね。こういったちょっとした着崩し方次第で見え方が大きく変わるのもこのシャツのポイントかなというふうに思っています。今は前を閉じている状態なんですが、これを開けてもですねバランスがいいんですね。中にはですね白 T シャツなんですが、今回はサタデーズのプリント T シャツを着ています。こんな感じで羽織物みたいな形で合わせてもらってもいいかなと思いますし、あとはですね小綺麗に着るのもすごくバランスがいいんですね。あえて第一ボタンまで全部締めるというスタイルもこういったシャツなんかはですね結構似合いやすいので、ちょっとやってみたいなというふうに思ってます。僕自身もですね結構今は暑くてやらないですが、秋だとか冬はですねシャツのボタンをあえて全部閉めるという着こなしもやるんですね。そうすることでちょっと小綺麗な大人っぽいスタイルになったりするので、こういったオリーブ系の少しミリタリーライクなシャツほどですね小綺麗に着てあげるというのもですね意外とバランスがいいんじゃないのかなというふうに思ってます。こういった形で第一ボタンを閉めるとですねまた印象が大きく変わりますね。このような着こなしだったらもうちょっと寒くなってきたら上にコートを羽織ってみるのもすごくバランスがいいかなと思うので、着方次第で見え方が変わるというところも含めてぜひ皆さんにもトライをしていただきたいなというふうに思っています。他にはどんな着こなしが想定できるかというと、このシャツの下に着る T シャツの色はブラックですとかネイビーのような濃い色で引き締めてもらうのもバランスがいいのかなというふうに思ってます。あとボトムスの色なんですが、これは僕はですねやっぱりブラックが間違いなく使いやすいかなと思ってまして、ブルージーンズですとかあとはチノパンのようなカジュアルさのあるようなボトムスだとどうしてもですね上半身もカジュアルで下半身もカジュアルというところで少し大人の男性にはカジュアル方向に寄りすぎてしまうかなと思うので、ブラックのスラックスかもしくはですね細身のブラックのジーンズなんかも相性がいいかなというふうに思っています。もしくは僕が冒頭で履いていたようなグレー系のデニムであればまだギリギリ似合うかなと思うので、ボトムスはですねカジュアルに振りすぎない方がバランスがいいというところは頭の片隅に置いていただければなと思っています。はい、ということで今回の動画ではユニクロの秋の新作でマストアイテムだなというふうに僕が感じたこちらのですねオーバーサイズシャツをですね皆さんにご紹介をさせていただきました。正直ですね秋物いろんなものを見ているんですが、その中でもですねこれはやばいぞというものってそこまでないかなと思うんですね。というのもユニクロのアイテムってやっぱりベーシックなので、パッと見ではその良さにですね気づけないことも少なくないんですね。そこがですねユニクロの最大の強みではあるんですが、どうしてもですねスポットライトを浴びづらいというところがあるので、このようなですね隠れた名品を探し出して皆さんにですねなるべく分かりやすく今後もですね解説をしていきたいなというふうに思っています。
まあ、これから秋の新作続々と出てくるかなと思いますし、まあ、僕自身もめちゃくちゃ楽しみにしているのがユニクロ U ですとか、おそらくプラス J もやるんじゃないのかなと思うので、そういったですねデザイン的に尖ったものもすごく面白いんですが、今僕が着ているような定番の中にもですねすごく使い勝手がいいものが増えてますし、もともとはユニクロすごくベーシックなものが多かった中で、今回のようなシャツはですね最初からオーバーサイズになっていたりだとか、デザイン的にもですね退屈になりすぎないようにちょっとした変化球をつけているところがすごく新鮮だなというふうに思っています。改めて僕ら世代にもですねユニクロめちゃくちゃ使えますので、ぜひ今回の動画を参考にしながら秋口のファッションを楽しんでいただければなというふうに思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。おしゃれ初心者から中級者へステップアップしませんか？限定動画では中級者向けのアイテム、コーディネートからライフスタイルまで発信。皆さんからのご質問のほか、無料動画では語れないスタイリストの本音もお伝えします。大山俊のメンバーシップチャンネル。